皆さんこんにちは。映画男はつらいよやこの世の花、テレビドラマは若い季節や男嫌いなど多くの名作に出演してきた女優の淡路恵子さんを知っていますか？淡路恵子さんはすでに亡くなっていますが、演技力の高さが評価されただけでなく、彼女は怒涛の人生を歩んできた女優としても知られています。二人の息子の事故死と自殺、さらには不倫からの離婚など彼女に降りかかる様々なトラブルについて詳しく解説しますので、ぜひチェックしてください。淡路恵子さんは1933年7月17日生まれで、生きていれば2023年現在の年齢は90歳になります。残念ながら淡路恵子さんは2014年1月11日80歳で亡くなっています。現在の東京都品川区出身で、本名は井田綾子と言います。1949年、彼女が16歳の時に女優デビューを果たし、亡くなる2014年まで女優として活動をしていましたので、大女優という言葉がぴったりくるそんな女性でした。1948年に松竹歌劇団の養成学校であるる松竹音楽舞踊学校に4期生として入学しますが、翌年にはあの黒澤明監督に抜擢され、映画野良犬でデビューします。通常であれば劇団で舞台演技を学び映画デビューという流れですが、淡路恵子さんは舞台よりも早くスクリーンデビューを果たしていたのです。それだけ彼女の演技力や容姿が他の劇団員よりも優れていたのでしょう。その後も淡路恵子さんは数多くのテレビドラマや映画に出演することになり、どんどんと知名度は高くなっていきます。しかし淡路恵子さんは人気絶頂時代の20歳の時にフィリピン人歌手の貧乏ダナオさんと結婚をします。貧乏ダナオさんのショーを見に行った時に紹介を受けたのが出会いだったようです。しかし実は貧乏ダナオさんには本国フィリピンに妻と子供がいたのです。二人はお互い愛し合っていましたが、貧乏ダナオさんはカトリック信者ということもあり、妻との離婚はできなかったようです。そのため淡路恵子さんとは正式に入籍をする結婚でなく、事実婚状態だったのです。淡路恵子さんは過去のインタビューで、結婚に対して何の夢もない、お互いに好きだから一緒にいられ、一緒にいることが結婚だと思っていたと語っています。こうした発言は淡路恵子さんらしいと言えるでしょう。ただこうした発言からもわかる通り、淡路恵子さんはまっすぐで自分の意思を貫くような性格の女性であることがわかります。そして淡路恵子さんと貧乏ダナオさんとの間に二人の子供ができました。しかし貧乏ダナオさんの度重なる浮気が原因となり、1965年淡路恵子さんと貧乏ダナオさんとは離婚することになりました。淡路恵子さんは貧乏ダナオさんとの結婚後も女優として積極的に活動はしていました。そして1966年、彼女が33歳の時に俳優で映像制作会社を経営している中村金之助さんと再婚を果たします。そして淡路恵子さんはこの再婚を機に女優業を引退することになります。その後淡路恵子さんと中村金之助さんとの間には三男四男が生まれます。中村金之助さんは会社を経営していることもあり、かなり裕福な生活ができていたようです。このまま幸せな生活が続くかと思われましたが、淡路恵子さんには再び不幸が訪れてしまいます。芸能個人事務所を経営していた中村金之助さんの会社が倒産したのです。13億円もの負債が発生していたため、おそらくかなり前から経営は厳しい状況だったのでしょう。さらに中村金之助さんは重症筋無力症で倒れてしまいます。淡路恵子さんは献身的に介護しますが、お金がないこともあり豪邸を売却ししのぎます。それでもお金がない淡路恵子さんは一時は六本木のクラブで雇われママとして働いていたこともあるようです。そして今度は淡路恵子さんが不倫をしてしまいます。彼女の友人だったタレントの高西樹さんとの不倫問題が発覚してしまい、1987年に中村金之助さんとは離婚となります。淡路恵子さんにはまだ不幸が続きます。1990年にはオートバイで交通事故を起こし三男が亡くなります。
さらに離婚した中村金之助さんが1997年に亡くなりました。また2004年には淡路恵子さんの四男、元俳優の萬屋義之助さんが、地方公演中だった淡路恵子さんの都内の自宅に窃盗に入り、住居侵入罪で逮捕されたのです。裁判にて四男は実刑判決を受けました。どうやら四男はアルコール依存症や薬物中毒により手がつけられない状態だったようです。淡路恵子さんは立ち直らせるために何としても逮捕してほしかったと語っています。四男は淡路恵子さん本人の自宅に押し入ったのですから、親であれば多めに見てあげれば良いと感じますが、淡路恵子さんはどうしても四男に更生してほしかったのでしょう。ただ淡路恵子さんは四男とはもう二度と会わないと事実上の絶縁宣言もしています。しかし淡路恵子さんにはさらなる不幸が訪れることになります。四男の萬屋義之助さんが自殺をしたのです。東京新宿区の自宅マンションのドアノブにビニール紐をくくりつけ首を吊っていたようです。淡路恵子さんは舞台の稽古があるため四男の萬屋義之助さんの葬儀には出なかったようです。ただ長男で俳優の島悦夫さんは、母はまだ受け止められない状態と話したそうです。絶縁状態にあったとしても自分の息子には変わりありません。本当は四男萬屋義之助さんの葬儀に出たかったのではないかと思われます。二人の息子の事故死と自殺を経験した淡路恵子さんは、人生のどん底ともいえる感情を味わったといえます。結婚から不倫、そして離婚など、淡路恵子さんには人生で様々な不運が重なりました。そして淡路恵子さんは2014年1月11日80歳で亡くなりました。淡路恵子さんは亡くなる前に、私らしくかっこいいお葬式にしてほしいという最後のお願いを伝えていたようです。その最後のお願いを叶えるために喪主を務めた長男の島悦夫さんは、淡路恵子さんが桜のお花見が好きだったこともあり、桜に囲まれた葬儀にしたのです。しかし淡路恵子さんが亡くなったのは1月です。桜が咲く季節ではありませんが、長男の島悦夫さんは知り合いに頼んで真冬に桜を取り寄せたのです。凛々しく生きてきた淡路恵子さんの葬儀は、まさに盛大という言葉がぴったりくるようなものになりました。淡路恵子さんの葬儀には大スクリーンが用意され、映し出されたご遺影はタバコを持ち足を組んでポーズを決める姿でした。淡路恵子さんはタバコをこよなく愛していた女優です。彼女ほどタバコが似合う女優はいないとまで言われたこともあります。大スクリーンに映し出されたその淡路恵子さんのタバコを持った姿は、まさに彼女らしい雰囲気が漂っているものだったようです。スクリーンではご遺影の他にも、舞台で芝居をするお姿やプライベートで各界の著名人と食事をする写真、家族の幼少時代の写真などを写しました。今後淡路恵子さんのような女優は登場しないかもしれません。それだけに彼女の死を無念に思う人が多かったはずです。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。